今日もタカさんが届いて泣いてるよ。頑張れ頑張れ。首にウェットのマフラーがあるから気持ちいいですよ。ヒロ君の横に冷たいマフラーしてるんだよ今日。いい風来た。嬉しい風来たよ。どこ行くの？空どこ行くの？そっち行かない、そっち行かない。